2月25日生まれの君へ、誕生日おめでとう。選ぶのは君だ。君がどこへ行くかだ。生まれながらに太陽の光を持つ君、その心の輝きを曇らせることなく、自分の真実をまっすぐに定めて、地に足をつけて、どんな世界が見たいのかを決めよう。君には分かっている。豊かさがもう宿っていることを。けれど君はまだ受け取らない。もし手にしてしまったら、次には失う経験をするかもしれないと怖がっている。けれど君の人生は山や谷のように分かりやすく尖ったりへこんだりするようなものじゃない。君の人生を例えるなら森だ。どこまでも続いていて、豊かで深遠でエネルギーに満ちている。たくさんの生き物たちが生まれ、寝つき、暖かさを享受している。太陽の光に守られ命をもらって輝く森の女神のようなんだ。豊かな君の森には、まだ君すら見たことのない美しい景色が眠っている。珍しい花や生き物、澄んだ泉や湖が見つかって君は驚くだろう。これが本当に自分なのだろうかと。誕生日おめでとう。紛れもなく、それこそが君の世界だ。とても平和で温かくて優しい、生きとし生けるすべてのものへの愛で君は満たされている。君の森はこれからも美しく成長を続ける。